ありがとう。ここが花の都、ニューデルスタ。失礼、お嬢さん。ごめんなさい。小さい頃は母さんと西大陸を回ってたけど、こんなでっかい町あるのか。なんだろうこれ。街中にどんなスターなんだろう。楽しみだわ、ドルシネア様の舞台。大陸一の踊り子と同じ時代に生まれて幸せ。いい席が埋まるわ、急ぎましょう。ふむふむ、劇場でスーパースターに会えるのか。私も行ってみようっと。でっけー。なんもかんもでけー。村のみんなが見たら腰抜かすべー。あ、ビビってちゃダメ。よし、行くわよ。チケットを拝見します。え？恐れ入りますが、チケットがないと通せません。チケットってなんかかっこいい響き。村じゃ桃で通じたけど、文化が違うのね。郷に行ってはなんとか、母さんが言ってたっけ。よし、こうなったらチケットを手に入れるわよ。
どれ。大事にするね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 。チケットを拝見します。これね。はい、どうぞ。ありがとうございます。こちらの半券を持ってご入場ください。わかりました。よし、行くわよ。本日はご来場いただき誠にありがとうございます。まもなく公演が始まります。お座席でお待ちください。わあ、もう始まっちゃうみたい。急がなくちゃ。その歌声は鈴の音より麗しく、その舞踊は数多の宝玉より美しい。スターという言葉は彼女のために作られた。大陸一の踊り子、その名はドルシネア・ルーセル。あなたへ全てを捧げる。スターになるため私は生まれましたの。私を輝かせるのは他でもないあなたたち。
さあめくるめく夜をご一緒に。うちの踊り子はただもんじゃねえべ。いってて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 てな。みすぼらしい男だ。チケットも持たずこそこそと。チラッと覗こうとしただけだろ。ケチなこと言うなよ。ここはドルシネア様が踊る大陸一の大劇場だぞ。金がないのなら失せろ、貧民の早め。やれやれ、舞台も終わっちまった。スターは空の彼方だな。あなたへ全てを捧げるか。さすがスーパースター、言うこともでっかいな。いいね、ジョーちゃん、ホットな踊りだ。ホット?ドルシネアは見逃したが、君の踊りで元気が出てきた。ありがとう。私も元気をもらったとこなんです。この街とっても素敵ですね。夢にあふれてて。ああ、そうだな。俺の名前はギル。裏通りの酒場で店主をやっている。知ってるかい？夢って豆の味がするんだぜ。豆ですか？俺の店では酒だけじゃなく、引き立てのコーヒーも出してるんだ。寄ってかないか？いいもん見れた礼がしたい。
せ。お邪魔してもいいんですか？もちろん歓迎だぜ。ようこそ、モントレーンの酒場へ。はあ、豆のいい香り。ま、一杯やれよ。うちの自慢のコーヒーだ。ほろ苦い。それが夢の味ってやつさ。スターになれるやつはほんの一握りだ。その下には夢破れた無数の星屑が転がってる。なんてな。ま、くつろいでってくれ。素敵なピアノ、どなたか弾かれるんですか？天木誘いのモントレーン。ここのマスターは有名なピアニストだったんだ。一線を退いた後、細々とこの酒場をやってた。俺はこの町の生まれでな、楽しみなんてなかった。酒場の外に漏れるピアノの音の他にはな、彼の音を聞くと日常を忘れ甘い気分になれた。最高にホットな音だった。俺は酒場に通い詰めた。モントレーンがピアノを教えてくれてな。この人の音みたいに誰かを喜ばせたい。そんな一心で俺は練習した。客に笑われたり、時に罵られたりもしたが、それでも弾き続けた。気づいたら、俺もいい年になってた。客は誰も俺の音に見向きもしないままで。憧れの人はじいさんになっていっちまった。で、ようやく気づいた。才能がないってな。その後、ここを継いで酒なんか出してる。昔話より酒をくれよ、ギル。やれやれ、またつけか。いい加減払えよな。ギルさん、私、聞いてみたいです。ギルさんのピアノ。あいにくだが、もうやめたんだ。ああ、やめとけやめとけ。夢なんか見るもんじゃねえ。傷つくだけさ。ギルさん、ここで踊っていいですか？ジョーちゃん、なんでかな。
そうしたいって思うの。歓迎だ。ぜひやってくれ。ありがとう。さて、そうと決まればお客さんを集めてこなくちゃ。うんと集めてくるから一緒に盛り上げようね。おいおい、張り切りすぎんなよ。俺がさばききれなくなっちまう。客を連れてきたら俺に声をかけてくれ。ギルさんに言えばいいのね。それじゃ行ってきます。賑やかになりそうだ。行きましょう。お、早速連れてきたな。その調子で頼むぜ。はい、よろしくね、ギルさん。行きましょう。おお、また来たな。いらっしゃい、奥に入ってくれ。よし、まだまだ行くわよ。行きましょう。だいぶ客が集まったな。まだ客を集めてくるのか。そうか、あんまり頑張りすぎんなよ。
行きましょう。だいぶ客が集まったな。まだ客を集めてくるのか？そうか、あんまり頑張りすぎんなよ。行きましょう。だいぶ客が集まったな。まだ客を集めてくるのか？そうか、あんまり頑張りすぎんなよ。行きましょう。こんなにたくさんの客なんて久しぶりだ。ありがとな、ジョーちゃん。こいつは礼だ。取っといてくれ。じゃあ、会場もあったまってきたことだし、本日の公演、始めるとするか。いいぞ、お嬢ちゃん。生かす踊りだったぜ。皆さん、ありがとう。やっぱり、ジョーちゃんの踊りはホットだ。本当言うとな、こいつらにも見せてやりたかった。ねえ、ギルさん、しばらくここで踊らせてもらえない？願ってもないことだ。ろくに金も出せねえが。じゃあ決まりね。よし、まだまだ踊るわよ。聞いたか、ギルの店に踊り子が入ったって。何でも見ると元気になれるんだとよ。ちょっと行ってみるか。おはようございます。元気出たか？ああ、ちっとな。おはようございます。みんな早いね。なに、早く起きちまってな。しまった。どうしたの、ギルさん？
ここんところ忙しくてよ、食材の補充を忘れちまってた。それなら私買ってくるよ。ギルさんは開店の準備お願いね。悪いな、ジョーちゃん。頼んだぜ。邪魔だ、どけ。ああ、ごめんなさい。なんだろう、ギルさんのお客さんかな。ちょっと気になるけど、先に用事を済ませてこなくちゃ。お、なんだジョーちゃん、忘れ物か。繁盛しているようだな。あんた、大劇場の。こんなバスへの店に大劇場の支配人が何の御用で。身の程を教えてやろうと思ってんな。焼きたてパンに香辛料もろもろ。頼まれたものは揃ってるわね。ん？あれってさっきのお客さん？どうか、お恵みを。みすぼらしい。これだから貧民どもは。ふん、早め。臭くてかなわんぞ。大丈夫ですか？もう一匹か。叩いてもキリがないな。さっさと大劇場に戻るぞ。ちょっと。なんて乱暴なの。次に見かけたら文句言ってやるべ。ギルさん、その顔、どうしたの？ああ、これか？転んじまってな。嘘。ギルさん、誰がこんなこと。大劇場の支配人だよ。それって、さっきの？どうして。この酒場がお盛んなのが気に食わんらしい。また演奏すりゃ今度は店を潰すときた。何それ。楽しみを見つけてもすぐ消えちまう。慣れっこだろ。やっぱ見るもんじゃないか、夢なんて。ギルさん、ジョーちゃんが来て
少し期待しちまったんだ。ここのみんなが元気になるって昔見た夢と同じさ。俺はそのために鍵盤叩いて曲書いて、結局叶える力はなかったけどな。ま、星屑は星屑らしくさ。夢を見ちゃいけないなんて言わないで。大劇場の支配人だっけか。人の夢を踏みにじるなんて絶対に許せない。大劇場に行って一言文句言ってくるべ。アグネアちゃん。ジョーちゃん。お客様、お待ちください。本日は公演はございませんが。支配人さんはどこだべ。失礼ですが、どちら様で。あれは見つけたわよ。ちょっとお客様、勝手に入られては困ります。邪魔だ。こっからだ。頼んだぜ。よく見て。受けてみろ。氷よ、切り終わりだ。不勉強な。かかってきな。頼んだぜ。さあ、クジャクの舞。どうしようかしら。はっ、はっ、それ。思考開始。演算終了。炎よ、もし貴重な知見を得た。よ。
さて、氷よ、切り終わりだ。悪くないアプローチだ。あなたね、ギルさんたちを襲ったのは。客かと思えば、貴様、例の酒場の踊り子だな。なんだ、仕事でも来いに来たのか。いいえ、一言言いに来たの。ふん、筋違いだ。劇場の真似事をした報いだよ。町に劇場は二つも不要。一人でも多くの客をこっちに。そう、客はすべてわしの大劇場のものなのだ。支配人さん、誰かの楽しみを無理やり奪うなんて許せない。くだらん。楽しみたいなら大劇場に来ればよかろう。もっとも貧民に買えるチケットなどないがな。でもモントレーンの酒場がある。この酒場はみんなの希望よ。ギルさんにもまた夢を見てもらいたい。もう酒場に手を出さないって約束してください。それまで私帰りませんから。私を怒らせおって、小娘の早めここで叩き潰してくれる。はえはえ、うるさいな。私の番ね。やっ、こっからだ。頼んだぜ。状況はこうで思考を開始し、受けてみろ。炎よ、燃えろ。いくよ。よし、よし。ありがとうさん、アグネア。チェイス。貫け。踊るわよ。それがスターダム。ごめんね、ごめんね。チーム、さて、もう大丈夫。キャスティさん、ありがとう。さあ、ごめんね、キッケー。ごめん。行くぜ。ドカンじゃ。
ぜ。礼を言う。行くわよ。えい、さて会を演算終了。研究の推移を見せてやる。受けてみろ。赤学王アレファイオ。愛を求めよう。熾烈な炎に破壊する。よっしゃ。やめんなよ。やってやるぜ。頼んだぜ。あたしの番。やーっ、孔雀の舞。私の番ね。もう大丈夫。元気出たよ。さあ、はし。こっからだ。まいろ。プランを考えね。演算終了。熾烈な炎に切り立て。どうしようかしら。悪い子につける薬はないの。あいにくね。この小娘。そこまで。ドルシネア様。にぎやかだと思えば、この茶番は何ですの？そんな小さな酒場、ほっといて差し上げなさい。しかし、ドルシネア様。見苦しいですわよ、支配人さん。私を誰だと？大陸一のスーパースター、ドルシネア・ルーセル。私が踊れば地の果てにいる観客も湧く。このきら星に比べれば他のすべては塵よ。さあお嬢さんにお約束なさい。もう酒場を襲わないと。こんなしみったれた支配人の劇場じゃ私は二度と踊りませんわよ。ぬな。いや、約束します。よろしい、これで一件落着ですわね。ドルシネアさん。そのドレスと髪飾り、素敵ね。私もスターを目指してるんです。あら、そうなら覚えておくことね。スターの道は茨の道ですわよ、小さな踊り子さん。ジョーちゃん、やっぱ心配だな。
みんなで追いかけてきちまった。皆さん、ありがとう。やったよ、酒場を続けられるわ。ドルシネアさんが支配人に約束させたの。あのドルシネアが？すげえ！悪かった、一人で行かせちまって。いいの、怪我はもう大丈夫？ああ、くたばってられるか。相棒も元気になったぜ。相棒？ピアノ直せたのね、よかった。こいつもまだまだやれるさ。また一緒に酒場を盛り上げようね。あ、どうしたの？ジョーちゃんはこんなとこにいちゃいけない。もっともっとたくさんの人たちを幸せにできるはずだ。ギルさん、これからは俺らが力を合わせて酒場を盛り上げてく。この街に少しでも希望を奏でられるようにな。皆さん、ありがとう。なんでジョーちゃんが言う？君は大事なものを俺たちに思い出させてくれた。ギルさん、こいつを受け取ってくれ。せめてもの礼だ。ありがとう、ギルさん。素敵な曲。こっちこそありがとうよ、ジョーちゃん。最高にホットだ。また遊びに来いよ、アグネアちゃん。また一曲やろうぜ。皆さん、ありがとう。お疲れさん、ジョーちゃん。選別だ。楽譜？希望の歌。一緒にやったあの曲さ、俺が書いたんだ。他に渡せるもんがねえ。よかったら使ってくれ。いいんですか、あの曲を？安いもんだ。もらったものに比べれな。ありがとう、ミルさん。素敵な曲、みんなを希望で包むような。ギルさん、すごいよ。音だけだかな、詩は書けなかったんだ。
だったら私が書いていいですか。旅をしながら詩をつけてみたいの。いいね、いつか聞かせてくれよ。なあ、この町に来てジョーちゃんは何を感じた？そうね、この町で感じたのは、私今のこの気持ちを詩に込めてみる。旅の中でもっともっと経験していつか歌にしてみせる。そしてね、この曲を踊ってたくさんの人を幸せにするの。ジョーちゃんならなれるさ、スターに。ギルさん、あなただって。ドルシネア様、なぜあのような小娘に情けを？あら、情けをかけたわけじゃなくてよ。あんな酒場、取るに足らないものでしょ。そんなことより、あの計画は順調ですね。よろしくてよ。